俺の名前は土橋三郎。極道を志しながら道半ばで断念した半端もんだ。俺が極道から足を洗った理由聞いても笑わないでくれよ。あちくしょう、パンを買ったらおけらかよ。そいつはズバリ食っていけないからだ。俺たち極道の収入が激減したのには二つの理由がある。一つは平成3年にできた暴対法。店長、みかじめ料の支払いがまだだったな。みかじめ料って、それを取るのは暴対法で禁じられてるでしょ。こんな単価を受ければ当然チンピラは暴れるんだが。なんだと？この店誰のおかげで守られてると思ったんじゃ。そうするとえらいことになる。ゴンバハラ、お前を恐喝容疑で逮捕する。なんだと？俺は知らねえ。お前のとこの若いのがやったんだよ。来い。末端のやらかしたことで親分の手に手錠が回るのだ。親に責任が行くとなれば当然子分はうかつなことができない。チクショー、どこもみかじめ料を払わねえ。今月の上への上がりはどうすれば。結局はしのぎを諦めざるを得なくなる。インテリだの経済だのと脳書きを垂れても極道が最後に頼るのは腕っぷしなのに。おめえら、安易に揉め事を起こすんじゃねえぞ。次に札に捕まったら俺は終わりだ。えい。そいつを封じられちまったら仕事もクソもない。そうして行く道をなくした俺たちに追い打ちをかける形で施行されたのが暴力団排除条例だ。で、こいつは正確には都道府県の条例であって法律ではないが、全国に広がっちまった今では法律と変わらない効果を持つ。こいつのきついところは、暴力団員やその家族と認定された場合は。すまんが、口座を開きたいんだが。申し訳ありませんが、お客様は当行では口座を開くことはできません。まず銀行で口座を開くのが拒否されてしまう。今の世の中、新たに事業を立ち上げるとなれば、銀行口座は必要不可欠だ。おい、なんでだよ。申し込み用紙を確認したところ、お客様は暴力団関係者とお見受けしましたので。それが作れなければ話にならない。今までのしのぎも立ち行かず、新規事業も立ち上げる前に潰されるけどよ。この法律のえげつないところはこんなもんじゃないんだよ。こいつは極道本人だけじゃなくて、その家族や関係者にも適用されるから。あんたのせいで生命保険にも入れないし、ローンも組めないじゃない。おかげでこんな生活に嫌気がさしたカカアはガキを連れて逃げちまった。これじゃあマジで生きていけない。すみません親父、組を抜けさせてください。理由は食っていけないからです。親父は寂しそうな顔で足を洗うのを認めてくれた。今まで通してきた生き方をなくして胸にぽっかりと穴が開いた気がした。はあ、これで俺もようやく普通の生活ができるぜ。それでも今の困窮した生活から抜けられると思うと心は晴れやかだった。だが、世の中ってのはそんなに甘くはなかった。ちょっと待て、部屋が貸せねえってのはどういうことだ？元とはいえ、あなたは暴力団員ですからね。うちは契約できませんよ。仇の人間が俺を見る目は偏見に満ち満ちたものだったのだ。調べてわかったんだが、暴排条例には元暴5年条項という規定がある。元暴5年条項でできないこと、銀行口座を作れないか。なんだよこいつは。ふざけんな。こいつは極道から足を洗っても5年間は組関係者とみなされ、同様の不自由を強いられるというものだ。5年も、今だってまともな生活もできずにどん詰まりだってのに。これじゃあ極道門に死ねって言ってるのと同じじゃねえか。俺は自分の行き先が真っ暗な闇に閉ざされたような錯覚を覚えた。だからといって立ち止まっていてもどうしようもない。まずは仕事だ。ほんの少しでも金が残っているうちに仕事を見つけないと。職安に求人し、そして知り合いと俺は定職を求めて駆けずり回ったけれど、元極道で30過ぎのおっさんを雇ってくれる場所なんてどこにもなかった。まったく皮肉なもんだ。極道の時は散々いじめてきたサラリーマン、今の俺はそれになることもできやしない。口座も開けず、家も借りられず、保険もローンも組めない。さらには職もなければ社会的保障も渋られる。憲法じゃ健康で文化的な最低限度の生活を営む権利が保障されてるはずなんだがな。法を従って生きられないのなら、こんなもん守る必要はないよな。クール兄ちゃん、金だぜ。衣食足りて礼節を知るとはよく言ったもんだ。こうして俺は極道でもない、何でもありのアウトローになった。くさりあうくらや。いいぜ、在庫にはたんまりある。もっとも金があるならな。その辺は、蛇の道は蛇、腹さえ決まればうまくいった。今じゃ極道時代になんて比べ物にならないくらいに懐には銭がうなってる。部屋も口座もその気になればいくらでも契約をすることができるからな。例えば多重債務者や役中に餌をぶら下げたりな。こうして今や俺はただの悪党へとなり下がった。組が健全な時なら破門鉄縁の上に命を取られていただろう。仕方ねえんだよ、こうでもしなきゃ生きていけねえんだからよ。
この頃仕事がうまくいくたびに浮かぶ疑問がある。俺がこうなっちまったのは誰のせいなのかね。極道を選んだ俺か、俺らを追い詰めた女将か、はたまた俺を受け入れなかった仇どもか。答えはまだ出ない。本日の動画は以上です。ヒューマンバグ大学では人間がバグってしまう瞬間をテーマに、これからも動画を作っていきます。過去の動画もぜひ。